お疲れ様です先輩。あれ、あの今日はイオリさん。ああ、イオリちゃんなら、マリカちゃんが部室に来る少し前に顔を出して。え、どうしたの？どうしたの、そんなに慌てて。コーラさん、彼女ならさっきそこの。あ、コーラ、廊下を走っちゃダメですよ。お、リーダーさん。何何、イオリン、そういえば向こうのバトルルームに入っていくのを見たような。そんな、ここまで実力の差があるなんて。まさか一人で挑んでくるとはな。チームプレイにはもう飽きたというところか。驚くことはあるまい。言っただろう、まったく嘆かわしい。貴様は本来我々側の人間のはずだ。それが前副会長のもとでくだらん仲良しごっことは、これを投げかずして何をな。私はサイドゼロのリーダーか。一足を。あなた、なんでここに。そう怖い顔をするな。貴様たちを今ここで潰しても仕方ない。勝手なことしてごめん。聞いていたよね、今の話。あの、でもその前にちょっと心を落ち着けたいから。ちょうだい。
に付き合ってくれて、あれさっきの話なんだけど、副会長の話。私が昔ソロモンの魔女って呼ばれていた。あ、そう言ってくれるあなただから。前に私のバトル中の様子が変だってみんな言ってたわよね。多分中学時代の私は力バトルでは負けなしで、それでいい気になって、何もかも、そう、今の生徒会の、その頃の私は周りから鉄血の男だけど、ある日とあるバトルで完敗したの。その時にようやく気づけた。私は間違ってたんだって。力は所詮力。私は自分が恥ずかしくて変わろうと思った。知り合いの、でもダメだった。結局何も変わってなんかいなかった。チームのみんなにもこうして迷惑をかけてごめん、ごめんなさい。私ガンプラやめた。何よそれ。中学の頃の私なんて知らないくせに。ありがとう。私ごめんなさい。冷静になったら今死ぬほど恥ずかしい。その落ち着いたら戻るから先に帰ってて。